元八百長レーサーが百発百中で大金をもたらした選手の名前を明かす。2023年3月、元競艇選手の西川正樹さんが三重刑務所から仮釈放されました。彼は2020年に自身が出走するレースでの八百長を認め、実刑判決を受けていました。今回取り上げたい話題は、日刊現代デジタルの記事、1000万円以上の利益協定八百長で荒稼ぎした元レーサーが明かすに基づいています。この記事では、2023年3月に突然引退された森昭光元選手が、百発百中大金をもたらす選手として紹介されています。ただし森選手が八百長をしていると言っているわけではない。もちろん、そうした噂が俺の逮捕前からネット上に溢れていることは知っているが、確たる証拠があるわけでもないとの記載も。森昭光といえば、SG 輸出の経験もある実力者。1990年後半から飛ぶ鳥を落とす勢いで活躍し、7点台の勝率をキープし続けたトップレーサーの一人です。ただ、2013年頃から勝率は大きく低下していき、2016年の優勝を最後に引退。西川正樹さんは2020年に逮捕されるまでの数年間、森選手が出場するレースで、森選手を外した船券を大量購入することで利益を得ていました。具体的には森選手が4着以下に沈みそうなレースを見極め、確信できた場合には1号艇以外の3連単を大口で購入するという手法だそうです。記事には、俺にとって森選手は、百発百中で大金をもたらしてくれる、貯金箱のような選手の一人だった。だから森選手は俺にとって、恩人なのだ、とありました。実際に利益を上げたとされるレースが2つ記載されていましたので一緒に見ていきましょう。一つは、2019年4月8日に行われた多摩川5レースです。このレース森選手は、1号艇でした。スタートでコンマ3にで後手を踏み、4号艇の攻めに合います。そして1マークターンで流れ、バックストレッチでは4、5番手を追走。2周目2マーク付近で5号艇の西岡成美選手が転覆し避ける旋回となり、減速。再開の5着で決着。このレースの結果は、4、3、6で決まり、3連単の配当は1万3690円となった。ちなみに、このレースにおける4、3、1の確定オッズは3万1400円と不自然に高くなっており、不自然なオッズの歪みから、勝負レースと判定することができたそうです。そしてもう一つは、わずか3週間後の4月29日徳山5レースで森選手は1号艇。このレースでも直前に大口が入り、2、4、6が1番人気に。実際のレースでコンマ14のスタートを切り、1マークでは大きく流れる旋回出打ちを指す形となった2号艇と6号艇に刺されます。そして2マークでは、3号艇を先に回す旋回となり、結果、森選手は4着となりました。3連単の配当は3500円とかなり安くなりましたが、130万円を投資したうちの6万円分が的中となり、210万円の払い戻しを得たそうです。このレースも、2、4、6の確定オッズが830円に対し、2、4、1は2110円と不自然に高く、大口投票のゴーサインとなるオッズの歪みが確認できたので大金をぶち込んだとありました。皆さんにはこのレースはどう見えますか？良ければ感想をコメントで教えてください。さらにツイッター上では、多藤実選手の元妻を名乗る方が森選手の引退について八百長があったことを示唆する内容のツイートをされていました。これはあくまでも個人的私見ですが、八百長の疑いを追及された結果、情報を公にしない形で引退させてしまったのでは、というのが正直な感想です。競艇の八百長には、リスクと影響が伴います。選手の賞金は一般戦では高くなく、100万円にも満たないことが多いため、八百長による利益が魅力的に見えるのも無理はありません。しかし、八百長は競技の信用を損なう行為であり、選手や関係者だけでなく、ファンにも大きな影響を与えます。八百長による利益が魅力的に見える一方で、そのリスクや影響を考慮することが重要です。競技の信用を損なうことなく、公正な競技環境を維持し、選手が正当な評価を受けることができるようにすることを切に願います。動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。